けられた？かけた？かけた？かけた？ゆなこさん見せた？かけたのかと思って、かけてもいいけどね、全然。ちなみにいいんだけど、全然いいんだけど、爪のカスをさ、かけられたかって、全然いいけどね。私見せたの？私結構気にしないんだよね、そういうの。気にしな、それは。カエのね、何？あのね、ゆめたんがツアーのリハ時期にやってたやつ。ゆめのツアーネイル。そうなんす。今回のゆめのツアーネイル、これ。ガチ可愛い。そうなんす。今日デザインどうしようかな。ひなは今1ヶ月以上。ねえねえ、待って。これにしたい、絶対。ねえ、可愛い。嘘でしょ？嘘。本当にあなた天才いいね。嬉しい。すごい。これやばくない？本当に？待って。これ本当につけてないよね。もうつけた。何よ、何よ。ドンキで買った？なんかこの出来上がってるやつ。なんで知ってんの？やっぱりね。ごめん、本当にやばいもん、そのクオリティ。カリの分ない。クオリティがさ、高すぎて。嬉しい。やばいね、ゆなこ。嬉しい。やっぱいいリアクション。絶対これがいい。ありがとう。なんか本当に何も決めないで今日来ちゃったんだけど。即決じゃん。うん、決める必要もない。もうすんごいいい。嬉しい。うん、5回目の配信はね、ないと思います。すいません。こんばんは、なんかスイーツありがとうございます。スイーズ、スイーズ、待って、夢のさ、激おもろドーナツ事件話していい？え、何？スイーズ、あのね、うん、あのね、うん、昨日、うん、ん、なんかこの間リハーサルがあったじゃない、うん、その時に3期生もいたんだけど、はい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 、はい、あのドーナツの差し入れをいただいて、うん、ダンスの先生から、はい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 、はい、で、あのダンスの先生がもうゆめちゃん頑張ったからもう2個でも3個でも食べなみたいな言われて、ゆめね、まあありがたく3個いただいてマジかで、いいよ全然ありがとう、全然いいけど、全然人数分以上あったから、もういっぱいあった、本当に、うん、あので、1つはレッスン上で食べたんだけど、2つ持って帰ろうと思って、うん、だけど帰りめっちゃ急いでて、うんうん、ゆめ2つとも忘れてきちゃって、あ、ドーナツをこう用意しといたのに、そう、そう、うんうん、で、もうね、なんかもうとりあえず車両乗ってから、うん、あのまだ残ってる2期生いないかなって思って、うんうんうん、とりあえずカホに電話して、うん、でももう、あ、ごめん、私ももう出ちゃったって言われて、ナナミに連絡しても、あ、私出ちゃったって言われて、うんうんうん、もうこれは多分3期生しか残ってないって思って、うん、でも、いや、私そんな、もう一応遠慮あるじゃん、ね、先輩のドーナツ持ってこいなんてさ、なんかもう怖いよね、怖いよね、やばいよね、そうだよ、そうだよね、いや絶対お願いできないわ、絶対嫌だ、私だったら再帰省にはお願いできないよ、さすがにね、やめとこうかなかわいそう、ごめんごめん、ね、それでね再帰省に使えないって思って、なんかその3期生でそんなふざけた会話できるのまだユーハしかいなくて、だけどユーハっておじやの子だからさ、多分すぐ、帰っちゃうから、そうだよね、そうそうそう、申し訳なさはね、その新潟市の住んでる私にちょっと申し訳ないなって思って、だけど、あ、じゃあ一人暮らし勢の子に頼めばいいのかって思っちゃって、でユーハになんかちょっと頼んでもいいみたいなでも言ってたら、で、でも買ってあげちゃったの、うんうん、って言ったら、なんか、お疲れ様ですって言われて、まず開口しとくと、うん、お疲れ様ですって言って、めっちゃ業務、本当業務かと思われたから、うんうんうん、ごめん、本当に申し訳ないんだけど、うん、今のドーナツ2つ置いてない、うんうんうん、ありますねって言って落ち着いてるんだな、ありますね、あの、スイズの月ちゃんに持って帰ってもらってもいいかなって言って、あ、え、松木ですか、めっちゃ謎で、それで、あ、で、ごめん、ゆめ、なつきちゃんの LINE 持ってなくて、うん、LINE もらってもいい？はぁはぁはぁ、待って、そこでもらうの面白い。それきっかけなの。そう、で、面白すぎ。そう、それで、うん、そしたらなつきちゃんが、うん、お疲れ様です、ドーナツ、無事に確保しました。かわいい。かわいい。スイスイかわいい。わかる。届けてくれて、ゆめも、お礼を届け返しに行った、うん。あー、お礼ちゃんとしたのね。うん、絶対ね、ドーナツの3倍ぐらい3倍いいね、でも、いや、本当に、でもなんか途中から恥ずかしくなってきて、あの、いや、ごめん、ドーナツ2人で食べてみたいな、あー、いい、それもまあ、でもね、うん、そのドーナ
ツがクレームブリュレドーナツみたいなめっちゃ美味しそうな期間限定のやつで、これだけはどうしても食べたいって思って、なんか言えなくて食べていいよって、持って帰ってきて、そう食べていいよって言えなかった、譲れなかったんだ、譲れねえな。だからさ、もしさ三期生の中でさ、なんかそばべさんってマジで食べ物にがめつい先輩らしいよみたいなやつだ、やばうまそう。マジでやばい先輩だから、がめつい先輩食べ物にマジでやばいから近づかない方がいいやみたいなやつどうしようって確かに、そばべさんより先にお弁当取ったら切れられる、あーだー、やれるかもね、あるかも、4期生とかまで語りつける確かにありえる、本当になんか言ってからめっちゃ、なんかもうその時は本当にもう泣きながらみたいな、もう必死すぎて、うん、泣きながらカフェに電話して、今のドーナツみたいな、かわいい、後々恥ずかしくなってきちゃって、わかるよ、うん、そういう時もあるよ、そう、それで今日みんなにお菓子配った、かわいいね今日めっちゃいい先輩してた、3期生にお菓子配った、挽回しようとしない、わかる、え、それ自分のお菓子をあげてた、自分で買ったお菓子あげたってこと、そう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 、そう、優しい、本当にごめんねって言って、いやー、さじ、多分ひなが一番怖い先輩だと思う、待って、私も結構いや違うの、ね、今日思ったの、うん、大丈夫、その廊下を歩いてて、うん、夢、さあや、うん、私の順で並んでた、うん、並んで歩いてたの、うん、そしたら目の前から3期生が3人ぐらい歩いてきたの、うん、でなんか夢とかってさすごいノリいいからなんか、うん、みたいな、うん、なんかお見合いみたいな、あどうしようどうしようみたいな、そうそうそう、そう、あどうしよう、道譲り合いみたいな、でさあやもそのノリに乗って、うん、どうしようどうしようって言ってた、ひなが携帯いじってて、どうしよう、3期生さん来たと思って3期生さん先輩やん、もう携帯見ながらうつむいて、でも、まあ、一応3期生さんはその、うん、イメタたちのノリに笑いながらあ、お疲れ様ですって言ってたんだけど、3期生さんやばい、携帯見ながらいやぎそう、絶対ね、絶対先輩だと思う、全然怖くないのに絶対勘違いされるタイプだよね、最初だけ、最初だけ、もう人見知り発動しすぎて、こんなに面白いのにさ、ゆめたんとさえがすごいノリノリしてるの、ノリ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 だけもすごい真顔でノリノリノリしてたんだ、ノリノリ絶対怖いって思われてる、でも今日友達できたじゃん、そう、誰、友達、うん、あ、まず昨日農業があった時にゆりのちゃんさん、はいはい、ゆのちゃんさんと、ゆのちゃんさんね、ゆのちゃんさんとお話ししてすごい話しかけてくださって敬語になっちゃう、それでなんか結構なんか頑張って話せたなって、ちょっと仲良くなれたなと思って、うんうん、で今日はゆきちゃんさん、ゆきちゃんさん、ゆきちゃんさん、ゆきちゃんさんとね、ゆめたんたちのおかげでお話できたかなって、うん、ね、シュークリームありがとうございます、すごい、ね、面白いずっと、ね、ずっともじもじしてるのに、ね、かわいいよ、ゆめがね、ゆきちゃんにね、え、ライン教えてって言ったら、ね、その時だけめっちゃ頑張ってひな、ひなもーめっちゃ可愛いひなもーやばい、ここは言わなきゃと思って、可愛かった、可愛い、ひなも、ひなも可愛い、一番フレッシュだった、ね、可愛い、可愛い、一番フレッシュや、一番フレッシュだった、一番フレッシュ、可愛い、本当に恥ずかしかった、可愛かった、可愛い、可愛いな、私ももっと仲良くなりたい、わかる、ね、仲良くなりたいよ。だるまありがとう。またどるまありがとう。うん。ありがとうみんな。嬉しいや、人またここで会えるなんて。いなの。嬉しい。こんばんは。え、そう、私ね。あんまり話しかけに行けないの、こうなんかなんて話そうって思っちゃって、うん、え、そう、行きたいのに、わかる、なんて話す、でもみんなと一緒なら行けるの、わかる、もっと話したい、でも合わせられなかったよ、うん、行きじゃん、でも確かにヤヒはね人見知りなのかな、じゃあ最初だけ、本当に目見てほしくない、こっち見ないでほしい、うん時間に入れてほしい、そうだよ、ヤヒコ先輩が、うん、あの自分のことを視界に入れてほしくないです、いや、分かるよ、うんうん、そう、いや、分かるよ、それだけでなんかもう汚れちゃうと思って汚れ
なの。3期生が。ああ、三期生ちゃんがね。申し訳ない気持ちになっちゃう。私を司会に入れる、させちゃうことが。みんな面白いね。タコありがとう。こんばんは。ブランとショタケーキと。ありがとうございます。全然痛くないよ、うん、待って待って、そうドーナツでね思い出した。それでね、うん、そうドーナツをね、うん、なんかねあのドーナツ2つプラスでねガルボが入ってたの。えガルボ、ガルボお菓子の。へー、だからなつきちゃんがきなんか聞かせ聞いて、あそういうこと、スイスイがスイスイがめちゃくちゃ顔してる。えそれ大丈夫？ガルボ入れてくれてて自腹で？自腹で。え、やばいでしょ。自腹ガルボ。やばいでしょって思って。自腹でガルボ先輩。自腹ガルボ。ガルボ先輩だよ。ガルボ先輩。ごつそう。やぶやば。ドーナツガルボ先輩。そうだよ。やば。今だから多分三期生に行くドーナツガルボ先輩って呼ばれてる。やば。ドナガルだよ。ドナガル。やばい。かけてドナガルって呼ばれてる。すごいわ。だから今、ね、あの粗品追加しちゃった。粗品。粗品。粗品ね。粗品追加。今芸人さんが今思った。私も。粗品。追加。粗品じゃない。突っ込み、突っ込みしたの。それかと思った。突っ込み入れといたんかと思った。ね、書きな。書かせて。全部書かせて。うん。好きにしな。待って。持ってようか。ねえ申し訳ない、これから卒業するのに。ねえ安心して、今さひながインスタライブしてる時ずっとね陰で支えてたから、スマホ。えそうなの？ずっと支えてあげてた。お願いします。あごめんごめん、できなかった。もう私にできることはない。もう限界突破。嘘嘘嘘嘘嘘嘘嘘。じゃあちょっとこちらお願いします。ごめんゆなこに、うん、やばい、これパンの人見たら本当に。パンの人？パンの人。あ、パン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 。パンの人見たら本当にやばい。ラブレターありがとうございます。ハートもありがとうございます。申し訳ないことしてるゆな子に。可愛いマン。今カイリの爪入ってる、うん。本当にゆな子に申し訳ない、こんな。カイリちゃん青森においでだって、いいですか？いいいいですか？行きたいです。行きたい、青森。よかる。楽しかった。いいな。ゆなの実家行ったの。え、いいの？ね、行きたい。ゆな、あのね、ゆな、あ、シュークリームありがとうございます。ゆな子のね、実家にね、うん、足を踏み入れた瞬間ね、なんかね、なんかね、ゆな子、なんかゆな子の、ゆな子ってこの家で育ったからゆな子になったんだ。え、私もその理由知りたい。ひなも踏み入れたいよ。ゆなこがこういう風にさ上手にさいい人に育った理由知りたい。早く、ね、あのね家入った瞬間わかる。待って本当になんか泣ける、泣けるんだけど、すごい本当に。いやか、ね、早く知りたい。それ、絶対行きたいよ。行かなきゃ。行った方がいいよ。わかる、一番行きたい実家。嬉しい、うん、いつでも迎え入れてくれる、優しい。ママが暇なの。行きたい。ママに会いたい。ママがけん玉する部屋がある。かわいい。玉部屋いいな。かわいい、ありがとう。みんなの実家行きたい。わかる。あとてるてる坊主の部屋もあるの。なにどういうこと。てるてる坊主の部屋、え、わかんない。どういう感じなの、どういうこと。でも今見てない。いっぱい下がってるってこと。てるてる見てない、うん、置いてあるの。おきおき、おきまさか、ね、おきおきおきなの。おき、え面白。わかる、変だよね。かわいいね。行きたい。めっちゃおもろかった。行きたい。近いよね。あとリビングでね、家族ショット撮った。いいな、いいな。私も撮りたい。夢がお兄ちゃん役。うん、でも行きたい。お兄ちゃん。絶対行くから行くか。私も行く。いいよ。うん、ありがとう。わあ、タコいっぱい、ありがとうございます。夢がやったー、たたー。
ご来店アナウンスしてくれてる。まもなく当店は閉店いたします。うまやってた、やってた、毎回してた、そのあーすごい、毎回これやってたのか。うちでも生歌、よくできてるわ。こだわりなんだよね、生歌でやるその他の光をやっぱアイドルやってやりながらやってるから、まあ、確かにね、みなこ最高やん、それな大好き、音源じゃないんだね、やっぱアイドルだから、さすがだ。こんばんは、こんばんは、ね、ゆなこね、すごいよね、本当にありがとうございます。さすがゆな、ゆなこのさ、卒業アルバム作んなきゃいけないなってさ、最近思ってるんだけどさ、ね、ここ待って、写真足りる？わかる？やばいか、写真ないかもしれない、待って、今ないかも、あげられているよ、結構写真、うん、そんなさ枚数やばい、待って、まあ、同じ写真でもいいか、てかユナコの卒業アルバム誰が作るんだろうね、確かに本人いるよ、いなくない、大丈夫かな、え、私作っとこう私全然いい、お願いしてもいい、ごめんね、忙しいのに、ないかもしれないけど写真送っといて、まあ、なくてもいいけど、一応他の人とかでもいい、まあ、じゃあ、うん、他の人でいい、うん、なんか集合写真とかでも全然写真は提供するんだけど、うん、ありがとう、自分自撮りならたくさんあるからさ、ヒナのここのじゃあ自撮り自分の、ね、適当になんかヨナコの自撮りと加工してさ、あー確かに今時ね、そういう感じがあるだよね、お願い、分かった、ごめんね、卒業前に忙しいのに、ごめんごめん、そうだよね、分かる、分かる分かるおかしいよねヘリウムありがとうございます。え、でもさ、正直さ、どういう感じがいい？え、やっぱ希望を出していいんだ。いいよ。どうしよう。添えるかわかんないけど。添えるかわかんないけど。とりあえず聞く。どうする？最近どういうのが流行り？アイナスタイル。ああ、アイナスタイル良かったねあれ。ね、任せる。かもう、え、あと1、2週間ぐらい、10日ぐらい、そんなもん、10日ぐらいかな、あ、10日だね、ちょうど10日、17、やばいね、10日だ、みんな頑張って、え、できるかな、確かに、もっと前もって用意して、わかる、ギリギリじゃない、ちょっとそれな、寂しいな、寂しい、やばい、ここ半分卒業メンバーだよ、やば、もうそうだもんね、そうだよ、そうだよ、やだ、みんなに会えなくなるのさ、それは本当にわかる、そ、ね、そう、定期的に会えなくなるのがね、誰の、あ、ごめんごめんごめん、あ、痛い、いいの、いいよ、え、何してんの、待って、え、待って、めっちゃ落ちたよ、そうだよ、コロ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 、めっちゃ落ちたね、散らしとく、ねえもう待って、斬新すぎて、もうこれ何、しかもあえて散らしてんの、振りかけないで、自分本当にユナコって、本当にユナコってね、面白いね、落ちる帰り、落ちちゃう、落ちる帰りが落ちる、ユナコっておもろい、ね、放置しないで、カイリさんはユナコさんの卒業公演でまともに、カイリさん、カイリさん、何何言ってんだよ、それ危ないよ、大丈夫だ、大丈夫だよ、たかが爪だから大丈夫、たかが爪、大丈夫だよ、大丈夫、大丈夫、たかが爪、大丈夫だよ、この足も見るの最後から、ちっちゃいね、足やっぱちっちゃいね、足は見とき、足は見とくわ、ユナコの足の音、かわいいネイルしてる、これもあれジェル、うん、いいね、ハゲハゲ、将来さ、うん、もうさ10年後ぐらいさ、みんなが、うん、みんなが NGT 去ってもさ、うん、みんなで一緒の物件にするんだよね、ね、しよう、本当に近くに住みたい、シェアハウスしよう、シェアハウス、いいよいいよ、住んでた方30分くらい、え、わかる、近場がいいよね、みんなで、それは本当に思う、遠くて一駅で、うん、せめてね、本当にさ
会いまくろうね、うん、激レアユナコの手手相を見てください。見て、うん、やだやだ ね、 ね、うん、やだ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 ね。シェアハウスいいやんってね。私もユナコとはできる気がする。ええ違う、あのね、あ、ヤヒトもユメタはなんかめっちゃ綺麗好きそうじゃない、うん、極度の。でもユナとできてるから大丈夫。あ、大丈夫か。じゃあいっか。じゃあいっか、うん、私もね、めっちゃね、なんか結構気にしないの、そういうの。わかる。何にも ね、 ね、住めりゃいいよね。そうそうそう、住めればいいからね、できると思うんだけど、ね。これはやっぱりもうダメ。ここや、どの子どうなるの、その子。厳しいね。ね、夢がネイルオフする、あのブツブツ。はい、できるの？すごい。でっかいパーツのオフしたい。え、すごい。パーツ取ってる瞬間が人生で一番悲しい。あら、じゃあやんないとくわ。ネイリストの鏡。え、これ両手って変？え、全然。え、本当に可愛い。左手でできないからやめ。あ、そういうこと？え、左右違うの？違うんです。知らなかった。え、可愛い。本当にこれね、やばいことしてますこの子。でもすんごい。これだ。本当にすごい。これだ。みなこの卒業公演ネイル何にしよう。ね、確かに。一指一指にさ。うん、ユナコ、え、あり、え、めっちゃありそれ、あり、え、全員でさ、つなげて、めっちゃいい、それな、カイリって何ができるのって言われた、どう、え、あ、そういうことシェアハウスしてるってこと、確かに、何プエプエプエ、大事じゃない、わかる、結構大事だよ。ユナコはネイルじゃん、うん、待っていいね、それで家事じゃなくてネイルでいいんだ。いや、結構最後は大変だから、いい、うん、確かにね、全然大事だね、それウィンウィンだわ。え、何がいいかな、私、最高、それで家事しなくていいのか。何ができるかな、ダンス大変だもん、ね、うん、ダンス結構大変だから、それで十分で、確かに、じゃあもういいわ、じゃあもういいわ、うん、いいよ最高、うん、夢には何ができるかな。夢は、夢こそ家事できそうだけどね。ありがとう、マジで、そう、うん、この4人だったらちょっと任せたくないな、ね、そうです、だって夢はマジで、夢は絶対家事できる、できるできる、じゃあカリアシスタントで全部夢でアシスタント、わかる、全部夢でカリアシスタントね、アシスタントで絶対何もしないよ、何もせえへん。はい、じゃあ、飲み物こぼした時にすぐタオル取ってくる、ああ、うん、絶対自分でこぼして自分で取る、わかる、自分で、ユナコはかまへんかまへんって言う人、いや言ってる、ユナコのかまへん安心するから、かまへんかまへん、だってそこにヤヒが作ったコーラのシミがあるもんね何、ヤヒがこぼしたコーラのシミ、ごめんなさい、いいよ、ごめんなさい、ねえ、かわいい、何、かまへんかまへん、言ってる、かわいいヤヒ、みんなでシェアハウスしたいね、したい、シェアハウスしたい、嫌われる気がする、シェアハウスしたい、私も嫌われちゃう、ヤヒは絶対夜中までうるさいわ、絶対うるさい、楽しい絶対かわいい、ヤヒの部屋から笑い声聞こえるわ、絶対するわ、なんかさ、この間さ、うん、夜中うちのお風呂開いてたじゃん、うん、その時にさ、尋常ぐらい何かにズボってさ、そうだ、待って、うん、ヤヒそうだ、お風呂の中で一人ずっとやった、の中で笑ってた、本当に自分でもどうして、なんかもう何十分もお風呂の中で大爆笑して、うん、聞いた、ずっと聞いてた、ずっと聞いて、怖かった、で、何笑ってんのって聞いたらさ、わかんないって言って、わかる、怖かった、何笑ってるか分かんないみたいな、面白いヤヒ、怖かった、あれは、いや、愛おしいよねいやね、ハートありがとうございます、うん、そんなヤヒもやめちゃうんだからね、ね、
そろそろ恋しくなっちゃうかも。わかる。え、ひないなくなったらさ、みんな絶対寂しいと思う。それさ、もう5万回ぐらい聞いたから。まあ、かわいいや、絶対、楽屋静かになっちゃうよ。それは、絶対そう。卒業発表の翌日からさ、ひねぎぬけって、セミじい。でもさ、それだけじゃ足りなくなったのか知らんけどさ、なんか、ゆなこがいないとき、ゆなこの夏公演のリハーサルとか、夏公演の本番とかさ、なんかもう、ひながいなくて寂しいが飽きたのかわかんないけどさ、ひなこいなくて寂しい。人の分まで聞くの、人と人の心配までしてくれる。かわいいね。だからヤヒのね、可愛さはそうある、そういうところ飽きたんだよ、かわいい、自分の聞くの飽きたの、飽きたね。ユナがいなくなったらそれ聞いといて、みんな聞き続けて、みんなに聞きまくる、どうするの、正直レビューされた、いや正直いけんだよね、どうしよう、ヒノとか正直レビュー、正直意外とね、でもなんか寝るだけ困るよね。あ、確かに寝る、寝るで浮かなくなったからさ、確かにね、どうしよう、寝るね、ハートありがとう、そのレビューは聞きたくないわ、ね、聞きたくないわ、どうしよう、みんなひながいない人生遅れちゃったら、え、わかる、寂しいよね、それはわかる、本当に、うん、あ、違う違う違う、自分がいない、自分いない人生遅れてたの、人生を歩むことが、うん、お互い様だよ、そうだよね、本当に、本当そう思う、人生にさ、夢がちょっと途上回少なくなるんだよ、いや本当に無理なんだ、めっちゃ悔しいんだけど、分かる、なのにヤヒがさ平然と生活できるの、いや分かる、ヒナがいなくなってみんなが平然と生活してたらマジでビビる、分かる、ビビるよね、嫌だよね、殴り込みに行っちゃうよね、分かる、ヒナいないと楽しくないでしょ人生って、言って、言ってあげたい、分かる、言いに行ってあげたい、わかるよ、うん、でもさ、ユナいなくなったらユメがまずどうするの、あ、ユメ、うん、ユメとかもどうするのね、多分抜け殻だよ、うん、本当にみんな抜け殻だよ、抜け殻だよね、だからユナが聞きに来る、ユナがいない人生楽しい、聞いてきて、うん、本当につまらない、うん、ヒもだから、帰り、ヒナがいなくなったら寂しい、んんなんかに、なんかこの人絶対悲しいと思ってない、んピーちゃん、ねえ、眠そう、わかる、眠いの、うん、眠い、起きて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 、え、なんかさ、正直ユナコに会うの久しぶり、え、確かに、わかる、バイバーイ、ユナがいなくて寂しい、ユナがいない人生楽しい、うーん、なんか今日帰りかわいいね、ユナもなんか今日帰りめっちゃ燃えてる、ユナでしょ、めっちゃ燃えてるって思ってた、ずっとユナ近すぎて見えなかった、どういうこと、違う、近すぎて見てなかった、でもね、さんどういうこと、公演の時にさ、はい、今日カイのメイク漏れてるって思ってよく見たらすっぴんだった、ねえねえ、それやばくない、私もね言われた、夢に言われたの、漏れてるって言おうとしたらカイにすっぴんだったって言われて、え、違うの、その後にカイ漏れてんなって思ったんだけど、その1時間後ぐらいにカイリが化粧するって、メイク始めてたでしょ、えって思って、それ心配だわ、怖い、心配だわ、いいな、そんなの言われたことない、え、私ね、メイクのメイクする前と後の差が一番激しい人、いや、それは私です、ねえ、前さ、前さ、一番ない人っていう、え、一番差が激しい人、あ、ユナコ、わかる、え、わかる、ね、本当にユナコってさ、わかる、なんかね、違うの、すっぴんでももともと可愛いの、え、可愛いんだけど、可愛いのに、わかる、怖い、可愛いのに、もっと可愛くなれるの、違うの、ユナさん、びっくりした、ずっと思ってるんだよね、そう、え、ずっと思ってるんだよね、可愛いのがもっと可愛くなるっていうのは、うん、あ、そういう意味ね、もちろん違うの、なんかリハの時の自分の顔と本番の自分の顔が違いすぎて、うん、なんか詐欺だ、なんか詐欺じゃん、詐欺
てる気持ち。だからさ結構さなんか新しく来るスタッフさんとかさなんかびっくりさせちゃうんじゃないかと思って、ね、結構なんかスピン見せるの抵抗あった最初。メイク映えるってかなんだろう、すごい。え、わかる、うん、思った。別人だよね。ずっとめっちゃ顔ずっと思ってる。思ってた。うん、いいねいいね。ちっちゃい。そうなの。じゃ夢とかはえどうだろう。え、夢のスピンなんかスピン綺麗。え、わかる。なんかもうメイクしてると思ったスピン、うんうんうん、え、わかる。肌とかあんま全然変わんないよ。確かに。でも顔色悪いよね。顔色悪いっていうか体調悪い。あ、血色がね、唇のね。そう。うん、それはね、みんな分かる。ゆなこのズボン。可愛い。ゆなのすっぴんはね。うん。へのへのもへじ。いやね、ひなはねもともとね顔がちっちゃいのに鼻がすごいシュッてなって綺麗だからさ、ひなのすっぴん何でもいいの。お化けだよ。スペインだろうがなんだろうがあなたはね、そう、ヤヒはもう成功者。絶対嘘。本当に顔小さいヤヒって。うん、本当にちっちゃい。メイクしなかったらもうのっぺらぼうじゃん。そんなことない。内容ないじゃん顔に。内容ない。内容がない。内容ない。顔の内容が。あ、こんばんは。ゆなこさんもやひこさんもね。でも最近の趣味はね、うん、鏡見つめながら、うん、かわいいって言うと最高じゃん。かわいい、かわいい、本当にね、かわいく見えてくるからおすすめ。よかっただ。嘘でも言えない。言ってみ。かわいい。ブスンだ。ブスン。かわいい。うん。怖い。カエルが手振ってる。誰か言ってたの。カエル。あの電気。怖い。最後。最後にね。うん。ふっとき。ふっといた。ね、ゆなこがいなくなったらここ誰が住む。あのさ、そう、本当に考えよう。あのさ、そう、どうするの。ゆなこがいなくなった、いろんなことに穴埋めがあるじゃない、うん、どうしようって思って。でもこの家はどうする。そう、とりあえずまずそっから土地の問題。いや、そうだよ、うん、だからこの家さ、だってさ絶対みんな間違えてこの家来ると思うんだけど。金庫しちゃうよね絶対、うん、そしたら絶対知らない人住んでるよ、うん、絶対。え、もうさ、知らない人にさ、こんなにさ、豪華な部屋に住ませられない。プレミアつけるべき。ゆなこがさ、ね、そう、ゆなこが住んでて、いろんなメンバーがいててさ、わかる。こんな思い出がある部屋。確かに、みんなの家じゃん。みんなの家。みんなの家です。引き取りたい。ララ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 ラ。引き取りたいよ、私の。みんなの家です。みんなの家。だってさ、ここにメンバー何人来たと思って。わかる。だってさ、確かにこの家次住む人さ、そうだよ。だってあのお風呂もメンバーいっぱい入った。やばい。わかる。なんかプレミアムつけて売りたい。それはめちゃめちゃ高くして売りたい。家賃上げたい。それはやばい。本当に。いやいやいや、本当にそう。髪の毛落ちてても文句言わないでほしいよね。確かに。絶対メンバーの髪の毛。絶対メンバーの髪の毛。やば。いや、わかんない。ママのとかかもしれない。まあまあ。やだ、こんな思い出。そうだよ。こんな思い出ある家手放せない。手放せないよ。そうですもん。引き取りたい。あ、確かに。あり、引っ越しめんどくさいし、ね、引っ越し大変そうだね。え、私引っ越しのお手伝いしてみたい。わかる。夢もしてね、憧れだった。友達のお手伝いやるね。やって、マジで。お腹すいたね。わかる。お腹すいたね。今何分やってる？わかんない。いつ入ってる？やってね。うん、やってるのかと思う。45分ぐらい。え、そんなにやってた？え、そんなにやったの？あ、そうなんだ。早いね。みんなでやると早い。すごい。一人暮らしね。そう、一人暮らししたいんだよね。
じゃあ終えるかな私、ね、さあ、ね、えごめんみんな、ありがとう。私がお腹空いたらそれな、ゆなこがお腹空いたらしいからやめます。大責任そうだよね。いやでも家主だからごめんねみんな。いいよ家主だし。確かにゆなこのさ空腹具合にさそこ3人のファンが全員3000人分振り回す。何千人ものファンが振り回された。いやでも終わっちゃうんだ、うん、お腹空いたから終わるぞ。そうしょうがねえ。マリキ引き上げるか。いや読みますね。え、あれやる？そうです、ね、あ、じゃあ私からいきます。13位から。フルルさん、ジンさん、クニさん、カズオくん、あ、ごめん、ありがとうございます。カズオくんさん、ヒケンさん、ビッグさん、ありがとうございます。ニシタムさん、ナシオさん、パピプさん、ありがとうございます。ジェイソンさん、アーチャンさん、カイアトさん、ありがとうございます。ボンタカさん、アンドゥさん、ヒンジさん、ありがとうございます。すぐさん、リエちゃんずさん、チューバーさん、ありがとうございます。ボンタカさん、シンジさん、アロエさん、ありがとうございます。ハッシーナさん、ユートさん、キムさん、ありがとうございます。デコプニさん、ヤッキーさん、シンゴさん、ありがとうございます。ヨイチくんさん、ミルさん、イルイさん、ありがとうございます。超快速さん、つぼった。何に？このコメントに謎にね、謎にちょすごい自分の足めちゃめちゃ叩くよ。ランキングだけやめます。タミさん、タミさん、タミさん、裏返っちゃう。ありがとうございます。ありがとうございます。2位。帰り。帰り。え、ゆめちゃん言った？言ったよ。あ、言った？あ、ごめんごめん。はい。はい。第2位から？あ、待ってごめんなさい。私、かまい、たかしさん。ありがとうございます。シスタさん、ありがとうございます。そしてエチゴンさん、ケイワンさん、ユキさん、ありがとうございます。ごめんちょっと変わったからあと3人読むね、すいません。第10位が秋文さん、ありがとうございます。そして第1位が新一さんです。ありがとうございます。ごめんね、ひなのせいで。いや面白い、ちょっとつばひなのせいじゃない。なんでランキング読んでんの。あー可愛いよ、いやうちら可愛いから、うん可愛いんだよ、うん可愛いよ、うちらおしゃべり会後にさ卒業するメンバーの家に集まってなんでしょ、ルームしてしかも本人やらないのに参加してない、彼参加してないのか、おしゃべり会は。ゆなこの手です。この状況がおもろい、ゆなこ配信してないでなんか隣でそれな、それな。じゃあまあゆなこが、ゆなこがお腹すいたし、まあでも私もすいたし、終えたいと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。